震度3、震度3。石川で地震、予想緊急地震度震速報。1、能登半島沖、マグニチュード 3.9、最大震度3。石川県能登地方、マグニチュード 3.8、マグニチュード 3.7。第4波受震。震央。石川県能登。深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。マグニチュ猶予時ード間は30秒以3.8下。。震度2、石川。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。最大震度2の地震が発生しました。